起きてたな。早いって、早いって何も言ってないよ、まだ。たくん、ラーメン食いたくね？今からですか？ええ、ただいまこちら2時35分ドドドド深夜でございますけども、ラーメン食いたくね？山岡や、なわけないだろお前。え、なになに、もうなくね、深夜にやってるラーメン。いや、これがあったのよ、調べたら。なんかラーメン横綱知ってる？あー、知ってます。俺ちょっとパッと思い出せないから、行ったか行ってないか怪しいんだけど、2、3回行ったことある。あ、ほんと？5時までやってるらしくて、朝。そっか、 あそこ5時までやってんの。そう、めっちゃやってて、柏だからさ。へえー、めっちゃ見落としてて、やってるやん。なるほどね、ラーメン食いたくね。なるほど、深夜にラーメンシリーズか。編集も佳境を迎えてなのかな。全然です。あ、全然ですか。僕もです。全然身が入らないんですよ、お腹すきすぎて。ガソリン入れて。そう、言っちゃうかもしんないけど、帰った頃には。え、ちょっと車お願いしていい？あ、わかります。酒飲んでいいですか？おお、夜とかどうぞ。疲れてんのかよ。ちょっと飲みたいっす。いいけど別に。よし、バンクまで行くか。よっしゃ、じゃあラーメン横綱行きましょう。行きましょう。到着運動、到着運動、ラーメン横綱いいっすね。朝5時までやってる。そして年中無休、やばすぎ、最高。いつ休んでた？俺らも一緒っすよ。行きましょうか。行きましょう。やばい。さあ、入店しました。うん、俺何回か来たことあって、鉄板チャーハン食ってみたいんで。なんか頼んでない。俺で溶けつ。え、さ、普通ダメですな。うちダメ、交際行こう。そんなことある？定番はここっすね。あ、なんかあさりに見える。餃子めっちゃする。あ、200円。えー、6個ってなってる。安い。あるじゃない。ハイボールあります。え、もう酔ってない？入れてきてるよね、君。まあ、とりあえず一杯ずつとサイドメニュー頼んでいきましょうか。はい、はい、先にですね、豚バラのチャーハンが届いたので、うん、作ります。自分で作るスタイルで。それ炒めるんだ。めっちゃいいのっすよ。うわ、強烈なニンニクの、うん、風味、香り。絶対これ。全部作りました。よし。味玉ラーメン、ラーメンの赤だれ、黒豚餃子、豚バラ鉄板チャーハン、唐揚げ2個、焼き豚もやし、ハイボールとコーラです。またや。はい、行こう。いただきます。豚骨醤油だ。うわっ、うわっ、スパイシー、スパイシー。うまっ、麺と絡んだ。結構辛い。うまみのある。あ、嬉しい。あれ、ほら、ちょんと辛い。結構辛い。でも麺と絡ませると大丈夫。お前ちょうどいい。すごくちょうどいい。一番ベストのパーツかもしれない。うん、さあ、この激安ね。これめっちゃうまい。あ、マジか。めっちゃうまい。やばいわ。いや、めっちゃうまい。ニンニクとね、バチキキ、もう黒豚がすごいのよ。くせくせ、最高の臭さ。チャーハン食ってあげるんですけど、すいません。ちょっとね、肉と一緒に合わせて。あー、濃そうだ。いただきます。おわ、ラーメンやチャーハンの中にタレの旨味がめっちゃ入ってる。凝縮、うん、凝縮もあります。なんか欲しいとこ全部取るみたいな感じがあるし。ちょうどいい。うんうん、やば、ラーメン屋酒最高。ネギを入れて忘れてた。ネギ無限にトッピングだよ。あ、入れる入れる。このネギうまいよ。めちゃめちゃ入ってた。ニンニクありますよ。早い早い。こういう出方なんだね。そうそう。なるほど、これも入れるでしょ。こんなん何本あってもいいですか。他の匂いするぜ。パンチエグ。
唐揚げハイボールですから。やはりそうだよ。いっぱい来ます。マネぞ今。うん。ジューシー。本日終了。本日終了です。これ寝ますか、もう帰って。もうダメだ。気持ちいいよ、これ。終わりだ。ホクホク。ラーメン屋さ、うん、初めてお酒飲んだ。うん。めっちゃいいね。うまいか。ラーメン好きめっちゃいいわ。山岡でも同じこと言ってたね。あ、やったら、やったわ。焼き豚もやし。おつまみセットみたいな。おつまみセットのやつです。シンプルそうな、うん、めっちゃシンプルだね、うん、チャーシューうまいな、これ。うんうんうん、うま、ん、すぎ。最後だ、もう運転できないかも。俺のセリフですよ。いや、そりゃそうだ。お前できねえ。ラーメン終わっちゃいました。早いって。え、だって顔赤いのてか、真っ赤なんだけど。あ、辛いからもうすごい赤赤赤赤。さっきさ、店員さんにさ、うん、運転の方大丈夫ですかって言われて、あ、こっちが運転なんで、うん、出る時お前顔真っ赤だったらお前より真っ赤な。ちょっと待ってください。言われるよ。憎めない辛さですよ。許容範囲の辛さ、ちょっと行き過ぎ。ちょっと行き過ぎなんだけど、でもうまいがこう勝っちゃってるおかげで、うん、それをなんか許したくなる。体が辛いところの痛覚はやめてくれって言ってんだけど、舌がそれはそうさせてくれない。蒙古タンメンと一緒。いいよ、スープの色。やばい、すっごいマジで。もうガムのすぎだと思う。あ、お酒入ってるから。ああ、おめでて。3時35分だ。どう考えても、周囲逆転しちゃってるから。昨日とか6時だもん、待ってないから。なんで？やばい。よく今のままで寝ないで見れたな。なんで編集ずっとしてるわけでしょ。目を酷使してるわけ。逆に目を使うことによって、眠くなくなるよね、あのパソコン。わからん。本当に眠い時って、もう気を失って寝れるから。気を失ってる時って言ってた。寝てねえよ。もう無理だよ。普通に寝ようと思って、寝ようと思って、うん、携帯じっちゃう自分も悪いけど、眠くないんだ。覚醒しちゃう。だから本当に、まあ、今 ASMR 屋さんっていう、おうおう、女の子が、ね、ASMR やるやつとか、ガスケツラジオさん、まあ、これは毎回言ってるから、と、オールゴールだ、ジブリ。あ、ジブリか。ちょっと最近全部飽きてきて、新しいやつも欲しいから、皆さん、なんか知ってる人いたら、提供ください。あの、ジャンルを変えたいってこと。言ってんじゃんの回だよ。ラジオ、ASMR、ASMR、ロールゴリ以外、うん、泣きね。なんかもうさ、知らないどこぞのやつがなんかガンプラ作ってるやつとかさ、多分レオくないでしょ。だから作業動画ってか、それはお前ガンプラだからじゃん。じゃあ、もうこうやってゴリゴリ編集しなくて、本当にただ無言で食べてるやつとかずっと見せたら多分眠くなるじゃん。おぉ、無心で言ってたら、その BGM とかのカチャカチャ食器が鳴る音とかしかない。あ、でも僕の手のクリエイターが一ついて、柴咲コウさん。違う、アーティストね。違う、柴咲さん。ああ、柴咲です。スープうまくて全部飲んじゃう。さすがにお酒もスープも完膜したら明日もう終わる。顔が2倍になります。深夜に彼女とこういうとこ来れてたら超いいんだろうな。こういうとこ来れる日なんかもさ、付き合ったらさ、うん、深夜ラーメンとかも嫌がる女の子いないと思うけどね。普通にさ、深夜にラーメン誘うってさ、男女どっちも嫌じゃない。うわってなるやん、男でも。いや、深夜に食いたくないでしょ、ラーメン。いや、そう、なるよ。いや、男行くよ、深夜の。マジ？行く。じゃあ、これ、人望の話ですね。友達とね、集まる理由なんて別になくていいんだよ。会って話して、バカみたいな話して、で、また今度ね、でいいんだよ。そんな気遣う必要もないんだよ。まあ、動画という免罪符があるからな。ずるいよ、この手は。うん。うん、お疲れ様でした。
うわあ、あった、あった。じゃあお酒飲んだんで、締めラーメン頼みたいと思います。これ何だったんや。これいいでしょ。怖っ。じゃあデザートも頼もうと思ったんですけど、時間も時間なんでね。コンビニで、あー、いいじゃん。スイーツかアイス一個一個頼んで、ちょっと喋って応援しようかなと思います。うん、まあ、こういうことでね。なるほど。練習も練習しよう。練習か。練習しよう。なるほどね。これに練習むなしすぎる。じゃあ、美味しかったです。お疲れ様でした。さ、ローソンに。おー、トゥトゥンだよ。流れちゃってるよ。リボーンになっちゃってるよ、お前。もう。で、ローソンに来て、アイスを買いました。はい。パルムのモンブラン味。ガリガリ君。うわーと、なんか渦巻いてますね。うまっ。めっちゃモンブラン。あ、すごいわ。思ったより10倍モンブラン。いや、なんならもう、もうモンブランです。いや、マジで、あの、モンブラン。パルム要素必要ないです。思えば俺、こないだ友達とやったわ。深夜に二郎ラーメン食べに行って、で、コンビニで2時間ぐらいかな。お、めっちゃちょうどいいやん。中学の時の友達だから、ずーっと当時の話とか。あ、それでいいの？やってたわ。もうあるやん、ちゃんと。いいよ、それで。それでいいのか。別に何も考えてないっしょ、喋ってる時、うん、何も考えてない。それだよ、もう、うん、考えなくていいんだよ。なるほどね。あとは、女の子と深夜ラーメンが。彼女とは行きたくないんだよね。え、彼女じゃない女の子と行くっていうシチュエーションが、俺ちょっとなんかすごい夢がある。え逆に男バージョンやったから女の子バージョンやってみたい。なるほどね。うん、それでなんか変わんのかなって、ちょっとデータが欲しい。おー、いいじゃないですか。一、うん、回でいい。まあ、レンタルバージョンとかでやればだって、そのちらつくんだもん、この瞬間もう金が消えてんのかとかって話されちゃう。うなずきがお金の落ちる音に聞こえる。あ、はあ、でも寝るからさ、頼んだわ。気づいたら東京湾だけど、やればそう。ドラム缶セメントパンパンでもいいよ。そんな今さ、ザって感じのあるの？これ極道すぎ。当たった？ノン。いつかそのプライベート食いというか、1本だけ買って当てたよね、ガリガリ。何本も買うんじゃなくて。確かに経験ないわ。あ、ないの？俺1回あるよ。多分ない。小学校の時。まあ、もうちょっと小学校の時当たり入ってそうだよ、今より。あ、はい。景気いいし。うん。はい。横浜マップ、ごちそうさまでした。やっぱめっちゃ眠いわ。もう4時9分です。もう明るくなってくるんじゃない。もう、うん、じゃあこっからカラオケパーティーといきますか。やば。ということで、じゃあ今日食べた一番美味しかったもの、あ、ここも含めてでもいい。ここもか。いや、うまかったけど。うわー、うわ、オッケーっす。今回またちょっと勢揃いだな。今日一番美味しかったのはハイボールです。ありがとうございます。おい、めちゃくちゃグラスにトリスって書いてあったの。絶対定番のやつよ。まあ、ラーメンは味玉ラーメンです。あ、2個言っていいんだ。まあ、俺は赤だれラーメンですね。 あの辛さと旨味、ちょっともうバランス最高だし、うん、この苦手な俺でも止まんなくなっちゃう癖の強さ、うまさが勝ったね。うん、あれはね、リピートしたいと思っちゃうぐらいのうまさ。うん、ということで、まあ、お前から仕掛けてもらったんですけども、仕掛けたって言うなよ。あ、誘ったってことで。誘ったしなさいよ。今日ってオープニングやった。うん、また突撃してから。せーの、チャレス。どうも、アクションのタクト。ありがとうございます。それでは皆さん、チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。お願いします。それではまた次のラーメン企画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。